ようこそカルティベーターへ。スポーツ文化ジャーナリスト宮島靖子です。今日はですね、桜美林大学にやってきました。ここでですね、今日は子どものスポーツに対する、子どもの運動に対する研究、体力に対する研究をしてらっしゃる先生にお話を伺います。おはようございます。今日よろしくお願いします。田中千晶さんはシンクロナイズドスイミング元日本代表選手でした。現在行っている研究と、若い頃に自分でやっていたシンクロナイズドスイミングという競技との間に何か関係性があるのかと伺ってみると、驚くべき答えが返ってきました。第1回の今回はそこからお伝えすることにしましょう。まずは先生の研究室で現役時代の写真を見せていただくことにしました。すみません、ちょっと教えていただけますか。はい、こちらの写真は、はい、第1回の、はい、ジュニア世界選手権っていうのがありまして、はい、コロンビアでしたね。すごい、警備の中、警察官がこう選手についてくださって、行われたんですけれども、その時のデュエットの表彰式、の様子です、で、その隣が、その年に行われたパンパシフィックで、ソロで、2位をいただいた時の写真です。やっぱり世界の大会で表彰台に乗るって気持ちがいいもんでしょうね。いやー、もう安堵感ですね。はい、そうですね。はい、そう、はい、ちょうどやってらした頃は、はい、どなたとご一緒の時代ですか。奥野文子さんとかが同年代で、はい、あと世界選手権とか小谷美香子さんとかと一緒に行かせていただいて。はい、お、ミカちゃん。お子さんが私たちのチーム演技の時に、応援で、応援団長つけて、応援団長でいつもね、今でもそうですよ、はい、昼間でつけてね、こうやって応援団長してくれるのね、ミカちゃん、すごく大先輩で本当に、いいですね、はい、どうでしょう、こういうトップアスリートで日本代表になった方がこうやって研究してらっしゃるのってそう多くないですよね。そうですね、大学の先生になられている方は、近頃私の先輩で旧姓元吉美和子さん、本間美和子先生が今シンクロ委員長でいらっしゃる、が本当に一番で、アーティスティックスイミングの中ではなられた感じで、その後私の後輩とかもたくさん、そうですか、辰巳樹里ちゃんとか、樹里さんもそうなんですね、樹里ちゃんとかですね、辰巳樹里選手、元実先生とか、あと他にも何人か、そうですか、はい、されておられる、大学の教員をされておられる方は、はい、そうですか、増えてきて嬉しい限りです、ね、はい、山村さんは、はい、井村さんに教えていただいた経験はありますか。はい、ナショナルチームでも本当にジュニアのナショナルチーム入る前、ジュニア の、派遣チームとかからもうずっと井村コーチが帯同してくださるっていう、本当に今思えば信じられないんですけれども、でもバルセロナの頃だから90年92年とか、あの辺って、井村先生ももう今も厳しいけどもっとすごくなかったですか。そうですね、でも本当に今でも思うのは、ついていけば、とにかくついていけば本当に私たちにいい思いをメダルを取るっていう、もう本当に誰しもが経験できないことをさせていただけたので、もうとにかくついていくっていうこと、信じてついていくっていうことが本当に私たちにあったから、先生がこう引っ張ってくださったから、なんとか当時それこそ古いんですが、ソ連の時代、ソ連がこう4位にこう来てた時も、なんとか今コーチが引っ張ってくださったので、メダルが逃げ切ったんです、逃げ切ったんです。だってもうその後アトランタがあって、その次の年から、じゃあ1997年からもうソビエトがバーッと出てきて、それまではアメリカ、カナダ、そうそうそう、でまだその頃はまだっていう感じだったんですが、そんなとこってきたので、そうですよね、本当に村先生おかげで逃げ切れて本当ですよね。なんだか
子供の体力の話を聞いたんですけれども井村先生と の, あのお話になってしまいましたけど、はい、でもなんかそういう経験って選手の頃の経験って、はい、今研究をしていて役に立つことありますか？もう本当に練習時間も長いですので、それをこうコツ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 で、私たちの時代はルーティンだけじゃなくてフィギュアって言ってある形のものを、ね、一つずつやっていくって本当に時間のかかるトレーニングもありましたので、規定みたいなもんですよね。規定です、はい、おっしゃる通りです。ですのでその両方をやるためにやっぱりとにかく集中を切らさずに、うん、地道なことを、うん、延々とやり続けれる力っていうのはやっぱりもう研究者にとってはもう本当に欠かせないので、研究ってやっぱりそんな華やかなものばかりではなくて、むしろこう地道なことに時間をかけて、でそれをしてる間にパッとこう、あ、次のアイデアって思いついて、でそこから次の展開にっていう形で、とにかく毎日こうやってないと、なかなかこう論文をこう書き続けるっていうのができないのはあると思うんですね。あ、じゃあもうシンクロと同じですね。それ同じですね、はい、おっしゃる通りで、でその集中力とか努力を続けるし続けるっていうところの土台を作ってもらったのは、もう内容が違うだけで、私はシンクロ選手の時と同じことを今やってるなってずっと思っています本当ですか？思ってます、はい、本当に井村先生からいろいろ教えてもらった、はい、選手のお一人だと思うんですけど、はい、一番心に残ってることとか何かありますか？井村コーチですか、はい、井村コーチは、まあ、とにかく先ほども申し上げましたけど、うん、私たちが本当に信じれば本当にそれだけの結果に導いてくださるっていう、私も教員をやっていて、学生たちにそこまで信じてもらってっていうのって、やっぱり先生の、まあ、カリスマ性であったりとか、うん、本当にこう計画された、うん、学生も子どもではありませんので、選手も同じで、やっぱり納得をして本当にやる、しんどいことでもやるっていう、うん、やっぱり覚悟をこう持たせてくださるっていうところだと思うんですが、うん、なかなか教員としてはそこまでできていなくて、それを思うと、あの時全員の選手を、小さい子からもトップの選手までも全員をそう思わせさせられる井村先生が、うん、今になって逆にすごいよなっていうふうに思います、はい、本当ですか、はい、さあということで、ここまでは実は、イントロダクションみたいなものでここから本題ということになる。ちょっとこれですね、お読みいただけますでしょうか。発育発達のための身体活動、田中千秋、ちょっと書いてあります。元気な子供を育む確かな根拠、はい、これに研究成果をこうまとめられたわけですよね。そうですね、はい、ポスドクで国立健康医療研究所に勤めさせていただいた時から、